最初にムーミンの新作のシリーズがあるということで見せていただくんですけれども、まずこちらのアイテムですね。こちらは何という商品名でしょうか。はい、はい、こちらがオーガニックコットンビッグ T シャツエコホワイトフィッシングスナフキンの M サイズになります。なるほど、このスナフキンが、はい、釣りをしているスナフキンが特徴です。この商品自体はどういった特徴でしょうか。はい、あのビッグシルエットなのでお袖にもすごくゆとりがありますし、はい、丈の長さもありますので、はい、ちょっとくるっとしていただいて、はいはい、本当に商品名通り、はい、ゆったり着ていただけるタイプです。はい、はい、でこちらのアイテムなんですけれども、色とサイズの展開はありますか。はい、こちらは、サイズ展開は M サイズ、私が着ている M サイズのみになります。はい、はい、こんな感じで、はい、あとお色は、はい、展開は、はい、全部で絵型が3つございまして、はいはい、こちらが黒ですね。黒ですね、はい、ブラック、はいはい、のフィッシングムーミンまして、はい、こちら真ん中に釣りをしているムーミン、はい、釣りしてます、ね、はい、はい、かわいいです。と、もう一つはムーミンの手紙で、こちらはエコホワイト、はい、M サイズになります。はい、M サイズ、ワンサイズで、デザインというか色は 3つのタイプということですね。そうですね、はい、はい、全て私が着ているサイズ感のみになっております。はい、はい、続いて、ムーミンのシリーズですね。2つ目の T シャツなんですけども、こちら商品名お願いします。はい、こちらが、ムーミンオーガニックコットンフレンチスリーブ T シャツエコホワイトストライプのスティンキー M になります。はい、こちらはどういった商品になりますかね。こちらがですね、この手書きのような横のボーダーになっているんですけれども、このスティンキーがポイントになっていて、今回このムーミンのコラボシリーズずっとやってるんですけれども、スティンキーが初登場なので注目のアイテムになってます。はい、コレクションで揃えたくなっちゃいますね。そうなんです、ちょっと人気のキャラクターなので、ぜひぜひチェックしていただきたいです。あとは形がやっぱりフレンチスリーブが特徴ですかね。はい、そうですね、すっきりしてて、丈も長すぎず、ちょっとこうラウンドになってて、あんまり横もダボダボしてないので、とすっきりコンパクトに着ていただけると思います。後ろのシルエットを見せていただいていいですか。後ろはシンプルになってます。 ありがとうございます。でこちらの、フレンチスリーブの T シャツなんですけれども、はい、お色 と、サイズの展開はありますでしょうか。はい、私が今着ているのと同じ形のもので、オーガニックコットンフレンチスリーブ T シャツエコホワイトストライプのミーですね。はい、あ、こちらミーですね。はい、ミーがプリントされてます。はい、ミーが膝まついて何かを見てる可愛らしいデザインですね。ポコッと頭のラインが、はい、立体的になってるのも可愛くて特徴です。はい、赤なのですごく明るい印象になるかなと思います。こういった感じで、春先はカーディガンと合わせていただいても可愛いと思います。はい、ありました。あとサイズの展開はありますか。こちらが M と L で、2サイズになっています。はい、分かりました、ありがとうございます。はい、続いての T シャツ、ムーミンの T シャツなんですけれども、商品名と、品番をお願いします。はい、ムーミンのオーガニックコットン T シャツきなりの塗り絵ボートになります。はい、私が着ているのは M サイズですね。 M サイズですね。はい、こちらは、はいはい、あ、色がついているんですけども、はい、どういった、こちらは色がついてなくて、どういった特徴の商品ですかね。こちらは、色がついてないものなんですが、みんなで好きに色を塗っていただくと、はい、このようなカラフルな形になります。なのでキッズもありますので、家族で楽しんでいただければなと思います。ショップとかにもおすすめで、ちょっとお店の中で親子向けのイベントとかで塗り絵をするイベントだったりっていう時にもおすすめです。でこちらが、キッズの展開ですね。はい、サイズがいくつですかね。100と120になりまして、これが今、はい、塗る前 の、うんうん、お届けする状態のものなんですけど、はい、これに自由に絵の具とか、はい、ペンで色を塗っていただいて、こんな感じ
でカラフルにお好きなように、オリジナルの1枚が作れちゃうんですね。わかりました。サイズ展開はレディース、展開ユニセックスになりますので、 SML あります。キッズということで、はいはい、ご家族、そうですね、はいはい、親子で、はい、楽しめるアイテムですね。みんなでお揃いできっと可愛いかなと思います。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、続いてムーミンのシリーズですね。アイテム変わりまして、バッグ小物類になってくるんですけど、こちらの商品名と品番お願いします。はい、ムーミンブロックプリントショルダーバッグブルー系の、こちらがムーミントロールになります。ムーミンが黄色いムーミンだ。そうなんです。お尻のムーミンのお尻がポイントになってて、とっても可愛い柄です。で、職人さんたちによる作業が、はい、なかなかムーミングッズたくさん世の中にあると思うんですけど、この手彫りの木で手押しで柄をつけているブロックプリントのものっていうのはなかなかないと思うので、とっても珍しいんじゃないかなと思います。こちらは、肩紐がショルダーなんですかね、はい、ちょっと長めな、ツーウェイになっていて、このように、はい、ショルダーバッグとして、うん、ゆったりかけていただくこともできるんですけれども、はい、短い取っ手もついているので、その手元で持っていただくこともできます。便利ですね、はい、ちょっと重たかったりすると、ね、この持ち方もできると便利ですよね、はい、でたっぷり大きさもたっぷり入るような大きさになってます、はい、A4 サイズはもう楽々な大きさですね。楽々です、はい、はい、生地自体はどちらかというとちょっと薄めの、折りたためるような柔らかくて、ね、はい、厚さのあんまりない素材ですね。コンパクトになるので、サブバッグとして持っていただいてもいいと思います。確かに、はい、ました。こちら柄が、もう一つございまして、はい、こちらですね、こちらミニがいます、ね、はい、ムーミンブロックプリントショルダーバッグ、ピンク系のリトルミーになります。はい、お花ですかね。そうですね、お花柄とミーの、顔が描かれたブロックプリントになります。はい、優しいピンクで春らしい感じですね。お色は2色の展開ですね。はい、2色になります。続いてのアイテムがこちらのポーチですね。商品名と、品番お願いします。はい、ムーミンブロックプリントポーチブルー系ムーミントロール と、ムーミンブロックプリントポーチピンク系リトルミーになります。はい、2色展開ですね。はい、2色で、スクエア型のポーチになりまして、タッセルがポイントになってます。はい、ムーミンの方は、水色、はい、ムーミンの方はピンクだ。ピンクですね、春らしい爽やかな、はい、マチもしっかり あるので、マチもあるんですね。はい、このちょっとしたメイクポーチとして使ったりとか、小物入れたりするのにちょうどいいサイズ感になります。ちょっと大きさ分かるように取らせていただくと、私ので18センチぐらいなんですけど、はい、結構そうですね、はい、大きめのいいですねポーチになります。内側は特にポッケはなくシンプルなものがいいですかね。はい、はい、ファスナーになっていて、開け閉めもできますね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、では続いて同じくブロックプリントのムーミンのデザインですね。こちら商品名と品番をお願いします。はい、ムーミンブロックプリントハンカチブルー系ムーミントロールと、ムーミンブロックプリントハンカチピンク系リトルミーです。はい、こちらは先ほどの、はい、アイテムと同じ柄ですね。はい、サイズはどのぐらいですか。ちょっと広げてみていただいてもいいですか。スクエア型のハンカチで、ちょうどこうお弁当を包んだりするのにもいいような大きさになっています。ハンカチで楽しむのもよし、はい、お弁当箱を作るのもよしで、はい、ランチョンマットにしたりしても可愛いと思います。可愛いですね、はいはい、続いてムーミンシリーズから、こちらはジュートバッグですね、はいはい、商品名と品番をお願いします。はい、こちらがムーミンジュートプリントスクエアトートバッグきなり、ムーミンのお手紙になります。
ずらっとお文字が書かれているデザインですね、はい、こちらの文字なんですけど、あの作中に出てくるムーミンが書いてる手紙をプリントしたものになります。ムーミン直筆ってことなんですね。そうですね、あのムーミンが人気者になって、あのファンレターを書くっていうお話の中 このお手紙をこのままプリントにしてて、こうハートが入ってたり、あのさりげなくあんまりこうキャラクター感なく持っていただけるので、どなたでも使いやすいと思います。そうですね、サイズ的には本当ショッピングバッグとしても使えるぐらいゆとりのあるサイズですね。そうですね、あのしっかりマチもあって大きさも縦もあるので、お買い物に使っていただくのもすごく便利だと思いますし、割と何でも入るような大きさ で肩もあの部分がこちらはジュートではなくコットンになっているので、はい、このこうやってかけた時に痛くなく、うん、柔らかい素材になっています。幅もちゃんとあるので、そうですね、はい、丈夫な、使いやすくて丈夫なバッグです、うん、中はどうなってますかね。こちらが中が内ポケットがついているので、はいはい、ちょっとしたものを入れたりもできますし、中はあれ生地がついてるんですね。裏地で生なりの生地がついてます、うん、でボタンがこうマグネットなので、はい、簡単にパチッと止められるようになっています。はい、はい、続いて同じくジュートバッグなんですけれども、こちらはあの小ぶりなサイズですね、はい、商品名と品番お願いします。はい、ムーミンジュートプリントミニバッグきなりスティンキーになります。こちらスティンキーのデザインです、ね、はい、こちらも初、はい、今回初登場のスティンキーで、はい、スティンキーはあのムーミンのコミックスだけに登場するちょっとレアなキャラクターになってます。いたずらをしているワンシーンですね。ちょっと笑ってます、はい、後ろはシンプルな文字になってます。こちらはお弁当箱がまあ入るようなサイズですね、はい、そうですね、ちょっとしたお出かけにも使えそうな、はい、ランチバッグに使っていただいたりとか、お財布とちょっとしたものを入れてお買い物行くのにも便利なバッグですね、はい、中に、ポケットと同じように内側に布がついていますね、はい、でボタンはマグネットになっていて、はい、こんな感じでちょっとしたお出かけ用にぴったりなサイズ感です、うん。